いいストーリー、ゲームのタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はエレミヤ書17章 1節から13節までです. 의자 뺏기 게임이라는 제목으로 말씀을 전하도록 하겠습니다. 오늘의 말씀의 본문은 에레미야 17장 1절부터 13절 말씀입니다. はじめに日本語でお読みいたします。ユダの罪は鉄の筆と金剛石の尖りで記され、彼らの心の板と彼らの祭壇の角に刻まれている。彼らの子たちまでその祭壇や高い丘の茂った木のほとりにあるアシェラ像を覚えているほどだ。野にある私の山よ。私はあなたの財宝、すべての宝物を獲物として引き渡す。あなたの国中にある高きところの罪のために。あなたは私が与えたあなたの相続地を手放さなければならない。また、私はあなたの知らない国であなたを敵に仕えさせる。あなた方が私の怒りに火をつけたので、それはとこしえまでも燃えよう。主はこう仰せられる。人間に信頼し、肉を自分の腕とし、心が主から離れる者は呪われよ。そのようなものは、荒れ地の室の木のように、幸せが訪れても会うことはなく、荒野の溶岩地帯、住む者のない塩地に住む。主に信頼し、主を頼みとする者に祝福があるように、その人は水のほとりに植わった木のように、流れのほとりに根を伸ばし、暑さが来ても暑さを知らず、葉は茂って日照りの年にも心配なく、いつまでも実を実らせる。人の心は何よりも陰険で、それは治らない。誰がそれを知ることができよう。私、主が心を探り、思いを調べ、それぞれその生き方により、行いの結ぶ身によって報いる。私たちの聖女のあるところは、はじめから高く上げられた栄光の王座である。イスラエルの望みである主よ。あなたを捨てる者は皆恥を見ます。私から離れ去る者は、地にその名が記される。命の水の泉、主を捨てたからだ。 아멘. 유다의 죄는 그들의 마음판에 철필로 기록되어 있고 금강석촉으로 새겨져 있다. 그들의 제단 뿌리에도 그 죄가 새겨져 있다. 자손은 그 기록을 보고서 조상이 지은 죄를 기억할 것이다. 온갖 푸른 나무 곁에 높은 언덕에 들판에 있는 여러 산에 그들의 조상이 쌓은 제단과 만들어 세운 아세라 목상들을 기억할 것이다. 내가 나라 구석구석에서 지은 죄가 갓으로 내가 내 모든 재산과 보물을 약탈품으로 원수에게 넘겨주겠다. 그리고 너는 내 몫으로 받은 땅에서 쫓겨날 것이다. 내가 알지 못하는 땅으로 끌려가서 내 원수를 섬기게 될 것이다. 너희가 나의 분노를 불처럼 타오르게 하였으니 이 분노의 불이 영원히 꺼지지 않을 것이다. 나 주가 말한다. 나 주에게서 마음을 멀리하고 오히려 사람을 의지하며 사람이 힘이 되어 주려니 하고 믿는 자는 저주를 받을 것이다. 긍휼 황야에서 자라는 가시덤불 같아서 좋은 일이 오는 것을 볼 수 없을 것이다. 그는 속인기가 많아서 사람이 살 수도 없는 땅, 메마른 사막에서 살게 될 것이다. 그러나 주님을 믿고 의지하는 사람은 복을 받을 것이다. 그는 물가에 심은 나무와 같아서 뿌리를 겨울가로 뻗으니 잎이 언제나 푸름으로 무더위가 닥쳐도 걱정이 없고 가뭄이 심해도 걱정이었다. 그 나무는 언제나 열매를 맺는다. 만물보다 더 거짓되고 아주 썩은 것은 사람의 마음이니 누가 그 속을 알 수 있습니까? 각 사람의 마음을 살피고 신장을 관찰하며 각 사람의 행실과 행동에 따라 보상하는 이는 바로 나 주다. 불의로 재산을 모은 사람은 자기가 낳지 않은 알을 품고 자고새와 같아서 인생의 한창 때에 그 재산을 잃을 것이며 말년에는 어리석은 사람의 신세가 될 것이다. 우리의 성전은 영광스러운 보좌와 같다.
처음부터 높은 산 위에 자리를 잡았다. 주님, 이스라엘의 희망은 주님이십니다. 주님을 버리는 사람마다 수치를 당하고 주님에게서 떠나간 사람마다 생수의 근원이신 주님을 버리고 떠나간 것이므로 그들은 땅바닥에 쓴 이름처럼 지어지고 맙니다. 아멘. アーメン。世界中の皆様、愛しています。サラハミダ。예. 今日からアドベントが始まります。はい。信徒の皆さん、イース鳥ゲモを知ったことがありますか？あ小学校の時、ピクニックの時で、このゲームをたくさんしましたね。人の数より椅子が一つ足りません。둥글게 둥글게 또 우타이 나가라 이스노 마와리요 마와리 신고 야크가 호이스 호이스를 振ってすぐに石を座るゲームです。椅子に座らなければ脱落し、座れた人たちだけが次のラウンドに進みます。その時、椅子を一つ減らします。しかし、神様は私たちの一人一人にぴったり合う椅子を一つずつくださいました。決して不足することはありません。この椅子は。しかし、問題があります。この椅子には本来大座りになるべきお方がいらっしゃいます。その椅子に座るべきお方は誰でしょうか？神様です。私たちは神様を主としてお使えるよう創造されました。しかし、私たちの財政は神様がその座にお座りになることを許しません。私たちの欲望があります。それで自分が自分の人生の椅子に座ろうとし、自分の思いと欲望が主人になろうとします。私が椅子の話をする理由は何でしょうか？私たちは自分のうちに誰を主としてお迎えるのかということです。伝道としていると、人々にある決断を促さなければならないからです。4つの法則のトラクトには、受け入れるの祈りの前に必ず決断を促す絵があります。その絵は椅子です。自分がその椅子に座るのか、それともイエス・キリストを迎えるのかを決断させるのです。今日の聖書箇所を読むと、まるで支援一辺の長く伸ばしておいたように印象を受けるでしょう。支援一辺は、幸な人と悪しきのものを道を鮮明に対比します。今日の聖書箇所7節もこう語ります。先生、よろしくお願いします。はい。主に信頼し、主を頼みとする者に祝福があるように。 예, 그러나 주님을 믿고 의지하는 사람은 복을 받을 것이다. 주니 신라이스로 히토, 가미사마오 진세이노 이스니 우막 무카에 스루 히토가 사이와이 나 히토 데스. そうでない人は支援の証言で言えば悪しきものです。では、悪しきものの特徴は何でしょうか？韓国경상도の方言で言えば、実費몰라。日本の意味で自分のことしかわからない。大阪弁で、부산と大阪は似ているの
思っていますけど、自分しかわからんという意味です。まず、지피 몰라、人生を歩む悪しき者の姿を見ていきましょう。このような人々はいつも自分が王にならないと気が済まないのです。しかし、それが外側だけそう見えるのです。今日の聖書箇所は一節はその状態をよく示しています。先生、よろしくお願いします。はい。ユダの罪は鉄の筆と金剛石の尖で記され、彼らの心の板と彼らの祭壇の角に刻まれている。 유다의 죄는 그들의 마음판에 철필로 기록되어 있고 금강선 촉으로 새겨져 있다. 그들의 제단 뿌리에도 그 죄가 새겨져 있다. この罪は単なる過ちではなく、すでに罪人であるという落印が深く刻まれているのです。皆さん、今後石とは何でしょうか？ダイヤモンドです。高いの宝石ですね。今日、罪がどのように記されていると言われていますか？金剛石の尖で書かれているのです。전영록 씨、韓国の有名な歌手ですけど、ああいう歌があります。その歌詞では、愛を鉛筆で書く理由をこう述べています。愛を書いて書いて間違ったら、消しゴムできれいに消されなければならないと言います。しかし、人生の罪の問題は鉛筆で書かれているのではありません。鉛筆では大丈夫ですけど、金剛石の尖りで書かれているのです。金剛石のダイヤモンドとは、なんダイヤモンドはどんな物質でも切る道具としてよく使われます。それほど私たちは罪はきれいに消し去ることが難しいのです。最近の若者の世代は、他と入れ墨について、入れ墨についに何の嫌悪感がもありません。聖書は他と入れ墨について次のように語ります。先生、よろしくお願いします。はい。あなた方は死者のため自分の体に傷をつけてはならない。また自分の身に入れ墨をしてはならない。 죽은 私 사람을 は主で 애도한다고 あ 하여 る。 너희 몸에 상처를 내거나 너희 몸에 문신을 새겨서는 한다. 나는 주다. それで、他とステッカーを買って、入れ墨のような効果が出そうとします。その場合は、もうステッカーは、数日で消えてしまいます。しかし、皮膚に、消すには、直接入れ墨をする人もいます。そして、どれほどレジャーで消しても、跡が残ります。罪がまさにそうなのです。罪は一瞬の選択で刻まれますが、自分の力で消したとしても、後だけが残ります。エレミヤはこう語ります。私たちの罪は
金剛石の尖で心の一端に刻まれていると。しかし、ただイエス・キリストの血潮だけが、その後までも完全に消え去ってくださいます。ユダも同じです。その罪を自分で解決しようとして、구조礼拝の罪に陥りました。そして自分が罪に陥っていることをする記述が、ただなんとなんなく生きている人もいました。まだ自分の子供たちが九条礼拝に陥っていても、何もせずにいる信徒たちが多くいました。今日の聖書箇所、南ユダの人々も、自分たちの子供たちが高い丘の茂った木のそばにある祭壇やアセラ像の思い起こしているのと言います。九条礼拝は単なる宗教行為だと思っている人が多いです。しかし、世のすべての宗教の特徴は、自分の望むものを自分が拝む神や苦情に投影することです。南ユダの人々がより悪かったのは、彼らは幼い頃から神様を知っていました。神様がどのようなお方も知っていました。神様がどのようなお方も知っていました。しかし、彼らはその神様を捨て、空上礼拝の罪に陥りました。使徒ヨハネの晩年、ローマ皇帝たちは、自分自身が私は神様だと主張し始めました。これはクリスチャンが分ける基準でもありました。あなたの主は誰か、あなたの主は誰かと問います。聖書は人が高ぶるといつでもこのような危険に陥り得ると警告しています。使徒の働き12章を見ると、これは地位に皇帝とは関係がないことがわかります。そこにヘルデ王が出てきます。彼はローマという国の一部分を治めていただけでした。しかし、彼の話す言葉に人はこう言いました。神の声だ。人間の声ではない。人々がヘルデにこう叫びました。彼自身が毒意になってしまったのです。しかし、自ら神のような扱いを受けたヘロデ王はどうなりましたか？その瞬間、虫に食べ割れて死んでしまいました。ヘロデがそのようになった理由は一つです。神様に返すべき栄光、自分のもののように思ったからです。神のものを盗んだのです。これが金剛石の尖で刻まれた罪、すなわち神に敵対する高ぶりの最後です。今日の聖書箇所4節でも同じように表現されています。先生よろしくお願いします。はい。あなたは私が与えたあなたの相続地を手放さなければならない。また、私はあなたの知らない国であなたを敵に仕えさせる。
あなた方が私の怒りに火をつけたので、それは常しえまでも燃えよ 그리고 너는 내 몫으로 받은 땅에서 쫓겨날 것이며 내가 알지도 못하는 땅으로 끌려가서 내 원수를 섬기게 될 것이다. 너희가 나의 분노를 불처럼 타오르게 하였으니 이 분노의 불이 영원히 꺼지지 않을 것이다. 카미사마와 이키테이루 아이다니와 고노 요니 사레마스가 카미노 자오 우바오 토시테 주즈케르 주미비토니와 에이엔노 모에르 히가 맞대います。むしろ生きている間、3節と4節にあるように、自分の財産が奪われ、異国の地で奴隷となる方がまだ良いのかもしれません。人は誰でも生きている間に神様の前で悔い改め、神様に立ち返る機会があります。皆さん、どうか大であられる三位一体の神様に自分の心の座を速やかにお上げください。最後まで神様に座をお譲りできず、自分が座ってしまう人ほど哀れな人はいません。神様が座るべき席に座る第二の第二のタイプには人を頼る人々です。そのような人々の特徴はお金や名誉と権力を求めることです。だから五節にあるように問題にしないし、肉を自分の腕とする人々です。そこにもう一つ言われています。心が主から離れるもの、주에게서 마음을 멀리하고私たちが最も恐れなければならないのはこれです。主から心が離れることです。だから私たちは朝起きてから夜寝るまで絶えず祈らなければならない理由がここにあります。神様は私たちと共におられますが、私たちの心は24時間ずっと神様だけを迎えているわけではありません。そのような杉を狙って悪魔は私たちを罪へ引きずり、困ると常に狙っています。主の祈りで我らを試みに合わせず悪より救い出したまえと祈るの理由は他でもありません。私たちの心が神様から離れることから守ってくださいという嘆願なのです。神様が日付や王の心を知るために試みされた試み、試された時のことです。ヒゼキヤは神様の恵みによって病が癒されました。彼が病んでから癒されたという知らせはバビロンにまで広まれました。噂が広がりました。バビロンの王、メルタク・バルヤダンは出荷の手紙とともに贈り物を贈りました。彼はそれを持って神様の前で出るべきでした。しかし彼はそうしませんでした。心が高ぶってしまったのです。そこで保護、すなわち現金、香料、尊い油、そしてすべての
不義行にあるものを見せてしまいました。見せなかったものは何一つなかったと言われています。私たち人間の姿は常にこのようなものです。神様を絶対的に信頼しなければ誰でもこの罠に落ちてしまいます。ダビデ王はご告白します。先生よろしくお願いします。はい。ある者は戦車を誇り、ある者は馬を誇る。しかし、私たちは私たちの神、主の皆を誇ろう。アメン。아멘. 어떤 이는 전차를 자랑하고 어떤 이는 가마를 자랑하지만 우리는 주 우리 하나님의 이름만을 자랑합니다. 아멘. アメン。神様を信頼するためには、いつも自分の心の座に神様を大迎えするものとなってください。主に信頼し、主を頼みするものに祝福があるように、その人は水路のそばに植わった木のように時が来ると実がなり、その葉は枯れない、その人は何をしても栄える。これが支援一辺に出てくる祝福された人の姿です。神様は私たちをこのような人生へと常に導いてくださいます。ルカの福音書、ザーカイを見てください。彼の職業は何でしたか？修税人の頭でした。聖書はそこに金持ちってあったと告げ加えます。これはルカが意図的に入れて表現です。자카이와人生は最初は自分の欲望、지피몰라の人生が王者を示していました。だから当時、人として扱わない職業の一つである修税人であり、さらに修税人の頭の座に座っていたのです。お金が彼の神様であり、彼の人生が金剛石の尖りのように貪欲で刻まれています。しかし、イエス様を出会って、イエスが変わりました。お金が彼の神様であり、彼の人生は今後石の尖りでように貪欲で刻まれていました。しかし、イエス・キリストであって、イエスが変わりました。皆さん、私たちの人生は気をつけなければ発展しないイエス取り煙で終わってしまうことがあります。自分のうちにあるだった一つの椅子、その席をめぐって神様と自分が争い、自分が主になるとし、神様の教えのけようとする争いです。しかし、主は福音を通して、私たちに明確に語っておられます。もうこれ以上、神様とイス取りを知ってはならない。あなたの人生のイスを神様にお譲りしなさいと、皆さんはその招きに応じた人々です。世の中を見てください。人と人の間にいす取りも激しいですが、イエス様を知らないほとんどの人々は、依然として
神様とのイストーリーを知っています。彼らがその争いを終えることができるように、私たちの神様に麗しい福音を伝える祝福された信徒となることを願います。アメン。アーメン。私たちの持っている罪を消えされるイエス・キリストの恵みと、神の愛と聖霊の慰めと交わりが、エデン福音教会の生徒の共にありますように。アメン。アーメン。